私は前を向いて生きるんだ。アイゼングラート中央軍のフライブルクだよ。こんにちは。黒い森って呼ばれるとこで育ったからかな。すっごく木が好きなんだ。自然も大好きだから、ゴミのポイ捨てとか許さないからね。車掌さん、お邪魔するね。最近お疲れでしょ。だから車掌さんのお部屋を飾り付けしてあげようと思ったんだ。いいからいいから、お部屋に飾り付けすると元気になるんだよ。やっぱり疲れたってお部屋に帰ってきた時、ガランとしてると寂しいと思うんだよね。だから楽しく飾り付けしたら、なんだかお部屋にお疲れ様って言ってもらってる感じがすると思うの。それじゃあ車掌さん、このボールをまず飾ってね。グリーンは永遠の命、ゴールドは気高さって意味があるんだよ。それはそっちの壁に飾ってね。白いボールは純潔、これはあっちね。そして仕上げにプレゼントなんてね。車掌さん、連れてきてくれてありがとう。これは飾り付けがいのある木だね。まだ訓練始められないの？じゃあ私が直してあげるね。それなら合宿続けられそうでしょ。ってば、せっかくの合宿なんだし、みんなで楽しく過ごしたいもん。じゃあ車掌さんも手伝ってくれる？まずはみんなの分の装備修理しちゃおう。まずひびの入ってる剣を切ってもらってもいい？そっちは削ってナイフにしちゃうから。その間に私はこっちで柄のテープを巻き直して、この色の組み合わせかわいいかも。ここにおしゃれな模様を入れたらかっこよくてかわいい剣になりそう。みんなもきっと喜んでくれるよね。次はこの打ち込み用の木の人形だね。顔のところがボロボロ。そうだ、どうせ直すならクマさんの顔を描いて。はい、修理終わったよ、車掌さん。見て見て、車掌さん、このクマさん腕がちゃんと動くようになってるんだよ。どういたしまして。私普段は銃だし、剣の成績はあまり良くないから、自分としても楽しそうな訓練にしたかったんだ。そうすれば上達できそうな気がするし。じゃあ私が最初に打ち込むから、それならみんなも続けられるはず。ごめんねクマさん、後でちゃんと直してあげるから。できないよ、車掌さん。車掌さん、どこ行くの？
お休みの日にそういうことをするのはワーカーホリック。絶対にダメ。お休みなんだから。そうだ、美味しいお菓子を食べてまったりしましょう。車掌さんはそこに座ってね。生クリームたっぷりのブッセだよ。今日食べようと思って夕べ焼いたの。これはね、パネトーネ。ドライフルーツとレモンとかオレンジとかの柑橘類をたっぷり混ぜて焼くの。本当はクリスマス用のパンなんだけど、私は結構関係なく食べちゃうんだ。お紅茶の用意もしてあるからね。ゆっくり味わってね、車掌さん。お口に合うといいな。車掌さんが美味しそうな顔してるの嬉しいんだよね。よーし、あとは削った窓枠にヤスリをかければできた。隙間風入ってこないね。いいってば。一人で修繕作業を頑張ってる車掌さんを私もみんなも助けたいって思っただけなんだから。さすがに大掛かりな家の修繕とかは専門外だけど、このくらいなら私のスキルも役立てられるかなって思って。それにこういうのもみんなでやれば楽しいイベントの一つになると思うんだ。そういえば車掌さん、あの木の上の小屋ってもしかしてツリーハウス？そっか。でもあの小屋も訓練で登れるんでしょ？楽しみにしてるね。車掌さん、こんなにごちそうになっていいの？車掌さん、まだお仕事残ってるの？車掌さんはほんとすごいな。そうだ、車掌さん聞いた？ふもとの村で流れてたっていうこのキャンプの噂。このキャンプが使われなくなったのは化け物が出るからだって。そうだよね。みんな少し不安そうだったから心配だったんだ。じゃあ私、みんなに大丈夫だよって伝えるね。ありがとう車掌さん。おやすみなさい。私は同じ部屋の子が不安がって眠れないから、ちょっと温かい飲み物でも入れてあげようと思って。車掌さん、どうしてこんなところに？修理道具外に置き忘れてたことに気づいちゃって。心配しないで、もう回収したから。それじゃあね、車掌さん。ここにカーテンをくくりつけて、よし、できた。車掌さん？も
もしかしてこんな時間まで見回りしてくれてたの？化け物に見えた？やったー。瞳はこの見張り小屋の2つの窓からの照明でね、巨大な両手は枝にくくりつけたカーテンや飾りで表現したんだ。ここに化け物が出るって噂があったよね。車掌さんがないって言ってくれたけど、あの後すぐに獣の鳴き声が聞こえてきちゃって、それでやっぱり気になっちゃって。でも車掌さんは一日中動いてて疲れてるのに見回りまでしてくれてるから、余計な負担かけちゃいけないなって思ったんだよね。それで私一人で何ができるかって考えてね。でこうやってさらに大きな化け物がいるぞーって思わせられれば、何かが来ても追い払えるんじゃないかって。車掌さん、今の鳴き声、やっぱり本当にいた。近いよ車掌さん、早くこっちに上がって。ワンちゃん？なんだ、化け物の正体は君だったんだね。車掌さん、いろいろとお騒がせしてごめんね。でもこの飾り付けをみんなに見られたらなんて説明しよう。